歌舞伎俳優の市川團十郎白猿さんが自身の SNS を更新。始球式に向けギリギリまで練習していた息子勸玄君の姿を公開した。この日團十郎さんは練習しようかというタイトルでブログを更新し、野球グローブを身につける勸玄君の姿を公開。私は横でコーヒーと述べつつ、空の写真とともに天気が崩れそうですねと綴った。その後に更新したブログでは、私の出発ギリギリまで投げる練習と始球式に向け勸玄君が練習する様子を公開。楽しみですとコメントする一方で、2時少し前ですかね、どうなることかと綴った。またレイカの時は実は面白い話がありましてと述べ、実は逆に投げようとしていたんですと、娘レイカちゃんが始球式に参加した際のエピソードを告白。よーく動画見るとわかりますよ、笑う。とコメントし、ブログを締めくくった。